くっちゃ見ててね、あかりさん。真ん中は山嵐ですよ。はい、それでは小木さんから参りましょう。どうぞ。ラジオ違うわね。ラジオ。ごめんなさい。ラジオってあれ哺乳類だったんですか。はあ。あの哺乳類いろんな声出すよね。そしたら。